皆さんこんにちは。タシレチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンズン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法そして7円に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見てみましょう。チベット子ども村の卒業生と北米チベット人協会がダライラマ法王の長寿期間法要を開催しました。ダライラマ法王と中央チベット政権はイギリスとイタリアの新首相の就任を祝福しました。チベット子ども村が創立62周年を迎えて記念式典が開催されました。ペンバツリン出席大臣はインド北東部の訪問に出発しました。憲法ソナムテンベル議長が米国上院のスタッフと面会しました。アリア・チャワンゲルボ代表は臓器摘出に関するデビッド・マタス氏の来日講演会に出席しました。ダライラマ法王ヨーロッパ代表部事務所の陸人玄関代表はベルギー副首相とともに下級派サミエゾンチベット仏教センターの創立45周年記念式典に出席しました。チベット事務局パリのトゥプティンツリン調整官がフランス議労員チベットグループを表敬訪問しました。セラジェ総員は僧侶のための名誉学士号聖徳プログラムを開始しました。ダライラマ法王に捧げる長寿期間法要がチベット子ども村の卒業生たちとなった北米チベット人協会により執り行われました。法要はリンリンブチによって執り行われ、チベット子ども村の卒業生700人と北米チベット協会の150人を含む総勢5000人が参加しました。간신 사mol로기 동수 직직이 더네 아니 땡수 표체 두스리 아니 가다데 류부커 만나야 표 강제가 정말 예대베 표미 ሰር까 어떠 즉 사역하시 저버데 예디 사mol로베 닝구 리베데네 대나려야데 가서래 대바다 가와다 드르치기다 예대버시드서는 3월로거다 말람 개그리 대성도 마세베 즉 나려야 즉 가부층에 단 점린 시험노 호상 몽골이야 요래 디에디가 3월로기 다 더리 즉 겨울음지 땡슈 피고로서 럽네 즉 상면 배 섬로 배 가주를 계제도 스테데가 요래 상대기도 3월로리양아 투시신의 시기また現在チベット子ども村に通う数百人の生徒たちも参加しました。先週ダライラマ法王と中央チベット政権の首脳陣はイギリスの新首相リシ・スナク氏とイタリアの新首相ジョージア・メロニ氏にそれぞれに親書を送り就任を祝福しました。ダライラマ法王はそれぞれの親書でチベット人の自由と尊厳への願いを一貫して支援してきたイギリスとイタリアの人々に深い感謝の意を示しました。さらに新首相があらゆる困難を乗り越えて国民の希望や願いを実現し、より平和な世界を構築に向けて取り組んでいけるよう祈っていると述べました。ペンバツリン出席大臣とチベット亡命議会の憲法ソナムティベル議長はチベットの非暴力の闘争に対して常に揺るぎなく支援しているイギリスとイタリアの国民と政府に感謝の意を表しました。また議長はインド国民会議の議長にマリカルジュン・カルゲ氏が選出されたことに祝意を表明しました。TCW チベット子ども村が創立62周年記念日を迎えて中央チベット政権の首脳陣らが祝福しました。
基調講演を行ったペンパツリン主席大臣はダライ・ラマ法王の指導の下でチベット子ども村に貢献し、亡命チベット人社会で最大かつ最高の教育機関の一つとした法王の兄であるセリンドルマ氏と妹のジェズンベマ元大臣の尽力に感謝を述べました。憲法ソナムデンベル議長はチベットでチベット語を学ぶことは厳しく制限されているけれども、亡命先でしっかりと学ぶ機会があるとチベット語の学習を促しました。さらにチベットでは基本的な自由が現在も制限され、チベット人が厳しい抑圧にさらされていることに対する懸念を表明しました。ジェズンベマ元大臣は GCB の成功は上層部から現場まで全てのスタッフの努力の賜物だと述べました。この式典ではアマジェズンベマ元大臣の伝記も発表されました。10月30日日曜日、何百人もの教員、卒業生、生徒、そしてスタッフがアッパーダラムサラの GCB の創立62周年記念日を行うために集まりました。この記念式典にはキャプチェ・ヨンゼンリン・チョジョル・リンポチェ、中央チベット政権の首脳陣、ジェズンベマ元大臣、そして政府機関や NGO の代表らが出席しました。先週、ペンバズリン主席大臣はデラドンのサキヤカレージの創立50周年記念式典とダライ・ラマ法王の長寿祈願法要に出席しました。10月30日日曜日にマスリのチベットホームスクールの創立60周年記念式典に出席しました。また出席大臣は今週ビハール州のナランダ地区のラジギル町とインドの北東部を訪問中です。10月30日日曜日、出席大臣はダラムサラで開催された国際チベットネットワーク主催のアジア・オーストラリア地域会議の参加者との対談を主催しました。対談は1時間に及び、出席大臣は参加者に対してチベット亡命議会で全会一致で選択かつ可決された中道のアプローチの本質とその進化について説明しました。What we have decided to do is take up the historical status of Tibet as a liberation for middle way approach, because not many people in this world know that Tibet was an independent country, because China's propaganda is too strong and too pervasive, and our voices are so low, so small. People don't hear about Tibet's status. So I think it's important for the international community to understand that His Holiness had climbed down from the status of independence to the middle way, which means that we are in a much more accommodating position, and it's a realistic and pragmatic approach based on the realities that are going on inside Tibet. 出席大臣は国内外の政治情勢、特にチベット国内の悲惨な政治状況を理解することの重要性についても述べました。10月25日、チベット亡命議会の憲法ソナムティメル議長は、アメリカ合衆国上院外交委員会専門職員のマギー・ダハディ氏、中国問題に関する連邦議会行政府委員会のマト・スクラリア事務局長、元チベット議会議員でインターナショナルキャンペーン・フォー・チベットの臨時副会長であるテンチョ・ギャス氏の3名と市営の議事堂で会見しました。デンペル議長は会談においてダライ・ラマ法王の先見性に基づく亡命チベット政権の民主化の過程やチベット亡命議会の機能について語りました。またチベット国内の憂慮すべき状況について概要を述べました。アメリカ合衆国の職員らはチベットの文化や宗教が中国化されることに懸念を示しました。10月25日、ダライ・ラマ法王日本東アジア代表部事務所のアリア・サワンゲルボ代表は、日本の衆議院議員会議室で行われたカナダの国際人権弁護士デビッド・マッタサ氏による中国とその占領地における残忍な
臓器針に関する来日講演会に出席し講演を行いました。アリア大王は中国が自国民と占領地の人々に対して続けている臓器摘出の残酷な犯罪を非難しました。また、ここ数年チベットで行われている大規模な DNA 情報収集に関するヒューマン・ライツ・ウォッチの最新の報告書について参加者に説明しました。この講演会には日本の国会議員、有識人、人権活動家、NGO、そして報道関係者らなどが参加しました。ダライ・ラマ法王ヨーロッパ大王部事務所の陸前玄関大王はブラッセルで行われた学級派サミエゾンチベット仏教センターの創立45周年記念式典に出席しました。ベルギー政府の副首相兼法務大臣であるワンサン・ワン・クインケンボールにし、リング・トルコ・リンポチェ、キャプテン・リンポチェ、サンジル市のジャン・スピーネット市長らが来賓として参加しました。代表はチベットがまだ中国の占領下にあり、文化や宗教の中国化政策による犠牲者であることを参加者に想起させました。また、学級サミエゾンのような仏教センターはチベットの文化や宗教を守るために不可欠な役割を担っていると称賛しました。チベットハウスパリのトゥプテンツリン調整官は10月26日水曜日、フランス言論委員チベットグループの議員、ジャクレヌ・ユタッシュ・ブルニョ議員、メンバーのエルサ・ジョセフ議員、そしてサビヌ・トレク・スラ議員を表敬訪問しました。トゥプテンツリン調整官は言論委員議員らと交流し、チベットの大義に対する彼らの揺るぎない支援を称賛し、チベット国内の避難な状況について説明しました。20人の議員で構成されるフランス言論委員チベットグループの議長と出席したメンバーらは継続的な支援を確約しました。さらに2院制のフランス議会の会員に相当する国民議会にチベット支援グループを設置するための支援も確約しました。会談はフランス言論委員チベットグループのテーリー・ムニエ事務局長の協力も得て実現しました。セラジェ総員はマイソール大学と京都で僧侶のための名誉学士号聖徳プログラムを開始しました。南インドのバイラクッピに再興されたチベット仏教の名門僧院学校の一つであるセラジェ僧院はマイソール大学の認可を受け、古代チベット語、古代哲学、そして古代心理学の3分野で特殊な学士号の専門課程を導入することにしました。アルナジャルプラデーシュのペマカンド知事、インド政府少数民族委員会のリンチェンラモ委員、ジ・ヘマンサ・クマール教授、そしてマイソール州知事などの高官らがこの画期的な出来事を祝福しました。CTA のインド南部管轄局長のジグメ・ツルディム氏はアルナジャルプラデーシュ州のペンマカンド知事に同行して2日間にわたって南インドを訪問しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。